いやどんどんの高と今の吉永だ。男は最強の存在に憧れるわけですよ。その最強の存在とはつまり力、能力、攻撃力と守備力を兼ね備えた男なわけです。それに最も近い男を最近僕は発見しました。はい。それはなんと君ですよ。はい、そういうことですね。なんでそんなすんなり受け入れるの？虫眼鏡はね、本来攻撃力、守備力ともに星1レベルですよ。彼が最強と言われるゆえん、それはですね、ギプスのわけです。サブチャンで一回攻撃してみたら、まあ勝てえけど、あれをつけてしまえば人類は皆最強になる。しかしなぜか皆それをやらない。ならば俺がつけて最強になってやろうってことよ。ギプスの材料をたくさん買いました。はい、なんとこれがギプスなわけですよ。はい、ギプス包帯って言って、濡らしたままふわーって巻くとカチカチになるよっていう包帯なわけですよ。でそれを今回50個買ったわけですよ。 3.6m のやつが10巻き入ったやつが5箱と、これを使って今日は俺の全身をカチカチのカチカチマンにしていただこうと思う。先生はチンチンをカチカチにすることはできるんですけど、それ以外のところはなかなかカチカチできない。笑っちゃったらダメだろそれは。そのボケだけは。チンチンすぐカチカチになるからね。なんで広いんだそれは。よっ、えすごい。うわー、ベタベタ、うわベタベタしてる。うどんの生地みたい。僕も初めて巻いてもらった時にびっくりしたんですけど、これを濡らして急げ急げって言って言いながら巻くと3分後くらいにカチカチになるんですよ。はい、水は用意しました。じゃあ早速これでカチカチにしたいんですけど、いきなり全身カチカチにするとね、やりすぎ工事な可能性がありますので。すいません、今なんて言いましたか。今一度一度咲いてるから。順番にステップアップして固くしていきましょう。はい、まずはレベル1として腕だけいってみよう。確かちょっと熱くなるんですけど、それはちょっと我慢してください。いやーね、どうしますか、どっからいきますか。まずは左腕を固めていただこうかな。無難にあのバッファローマンのあの重りの位置ぐらいでいいよ。どこだよ。ここ分かりづらいな。ここ一体な、こんな感じ。そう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 、うまいうまいね。丸お医者さんじゃん。え、待って、こんなさパツパツでいいの？それだけ聞かれるのきつくないですかとだけは聞かれる。もうこれはきついと言って間違いないですよね。じゃあね、あれお医者さん、これワンロール無駄にさせてない、これ。でも俺がこう言ってた方がいいの。よいしょよいしょよいしょ。おい、こっちがロールするやん。いてお、ん、ん、熱っ。熱っ、何よって言ったじゃん。これなんかね、水つけてね、こうやってたら、言っちゃいます。すごっ。おもブラおべえさあ。おーすごい硬い。すごい。すげえ。ここはもう結構あれでしょ。おもろくなってきたなこれは。鉄矢の夢叶ってるじゃん今。ね、でも鉄矢動くでしょ。俺の手首の可動域これ。いいじゃないですか。どうですか、とりあえず右腕だけやってみましたけど。安心感が本当にすごいね。まあまずは最強の男への一歩を踏み出した証として、右手で全てのあらゆる攻撃を受け止めてみせましょう。はい。さあ、かかっていきやがれ。鉄やね、叩いてやるよ、この長い物差してな。へっへっへ、そんな俺ね、へでもねえぜ。いくよ、本当に普通に振りますよ。おうよ。いきまーす。えい！すごい！違う痛くない。くさぁ、次の武器やってこいや。おお懐かしいだろ。ユメディオじゃん。ユメディオラス、いくよ、モンキションといくよ。6割でこい。6割でとりあえず。おお痛くない。本当にもうちょっと強く、もうちょっといいよ。おお、お箱も折れしてるぞ。え、折れてる？折れてるよ。折れてんじゃん。くそ、おいおい、もう終わりかよ。この家の最強は俺なんか。バカ言っちゃ困るぜ。この100トンハンマー叩いてやるよ。いくぞ。おうよ。痛くない。痛くない、全然。いや、めっちゃ後ついてるよ。全然痛くない。でもとりあえずこうやってきたらさ、危ないわけよ。こうお腹守れてないから、上半身丸々これにしたらいよいよ最強だから。お願いします。サバゲーこれでいったらもう無敵だよ、鉄が。サバゲーヒットした時点で負けだから。おお、ここはもうあれじゃん。すごくない？おお、ちょうど亀の甲羅ぐらい。すごっ。怖ー、俺怖い。まさに知らねえぞーってやつだよね。知らねえぞ、知らねえぞ、本当に知らんぞ俺。でれん、最強の男第2弾の完成でございます。もう普通にこれと同じぐらいの形になりました。え？挟んだ今俺。その感覚もなかった今。やっぱりこの強度を確かめるにはね、対人戦が一番ということで。なるほど。ここだけを狙って僕と喧嘩してもらいます。じゃあ一回前哨戦で虫さん戦ってみる。オッケー。よし、それじゃあ喧嘩の時間だ。今だからな、お前と喧嘩するからな。俺はお前と喧嘩するぞ。やるな。だがそんなものは全然答えないぜ。待って、僕リアルな方だと思います。付き合い。ああ、行って行って。
前金の敵、ちょっと勝つわ虫前がね。ちょっとさっきより強そうだが、そんなもんじゃ俺は倒せねえね。おっと、うん、なるほど、うん、うお、うねえ衝撃だけはかまりきない。ドゥン、ドゥンっていうのが来るんだ。おっと、おぉ結構ちゃんとパンチしてたね。ちゃんとパンチして、もう痛いもん俺って。衝撃は来るか、こんなのあいつ危ないぞ。あいつ危ないぞ。あいつ危ないぞ。いや強いしな、あいつはさ。だろ？おなんだそれは。いやいや、これは普通に思う。不意をついてないぐらいだよ、多分ほら。言っちゃダメだよ。攻撃も防御もなかなかじゃないですか。最強だぜ俺は。もうこれあれでしょ。ほら。あ、それは全くマジで。怖。もうだ。おお。サヤエンドみたいになっちゃった。というわけで、じゃあ今回現状成功ということでございます、ね。いや、しかしだな。今ちょっと手加減して、ここばっかりやってくれたが、実戦だとどうだよ。こんな。実戦だったらこれ。危ない痛い痛い痛いって。これじゃあちょっと最強とはとても呼べないから。まあまあそうだね。いついかなる時にどこから攻撃されても大丈夫なように、全身をこうしていこう。やめた方がいいよ。それは。ふざけてるよ。俺は最強になりてんだ。いやいや。じゃあおしっこできない、おしっこできなくなる。うるせえ。ああ。お前、こうしてやっかんな。ああ。どうじゃ。やるしかないから。もう暴力で落とされた。レッツ最強。危ない。違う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 。遊びあ、やべえ。こうやって固まっちゃった。どういうこと？こうなっちゃった。これこうなっちゃった。気をつけて気をつけて気をつけてとこうなっちゃった。できた。うおー、俺は最強じゃ。俺もう手の可動域ここまでですね。何やってんの？後ろは大丈夫？危ないよ。最強なの分かったんです。で、これで終了いいですか？じゃあ。いや、最強ってことを確かめないといけないから。はいはいはい。だから君たちで今から。うん。俺が最強ってことを確かめてくれる。何を言うかと思ったら、バイオハザード1みたいになっちゃう。ちょっとね、俺の思う最強な男はこれに耐えれなきゃいけないっていうものがあるんで、それを今からあなたたちにやっていただいて、無事に耐えて最強な証とさせていただきましょう。なるほど。それでは早速最強を披露する場に行こう。ああ、ここじゃないんですね。行こう行こう行こう。行きましょう。早くしろよ。あーあー危ねえ。不思議だと思った今。早くしてください。早くしてください。遅すぎ遅すぎ、うん、さあここであなたの最強たるゆえんを見せてくれるということなんですけれども、はい、一体どんな音を？やっぱ男の中の最強っていうのはね、いろいろいますけど、うん、その中の一つアイアンマンですよ。あのマーベルヒーローたちをね集める最強のトニー・スターク、あの体こそやはり最強ではないかということで、アイアンマンのワンシーンをね、うん、はい、再現させていただきたい。だからこれがあるわけですね。そういうこっちゃ。これね、普通に売ってるこういう銃の中ではもうほぼ最強クラスなんで、うん、絶対に人に撃ってはいけないというふうに絶対に叱られるにもかかわらず、今回はこれは人ではないので、トニー・スタークのことも普通は撃っちゃいけないんですけど、撃ってるから、ね、あいつ撃たれて、まあ、平気で言います。確かにうちらに普通に向けて撃つの危ないですよって言うんだったら、あのアイアンマンにも映画でも言ってほしい。そうそう、撃つの危ないよ、危ないよ。そういうことだ。これ映像作品ですから、これ出して、はい、でも真似しないでくださいとだけは言っておきます、ね、そう、俺らの責任で俺らやってます。はい、早速ね、やっていきたいと思います。はい、行きましょう。おのおの配置見つけー。はっ。行きます。本番よーい。スタート。なんとしてもあいつを食い止めろ。さあ、イエスさん。これ以上あいつを先に進めんな。撃てー。なんなんだこいつは。
アイアムアイアンマン。はい、ということで晴れて僕は最強の男なわけです。え、痛くなかったの？本当に痛くない、あれ余裕、なんか当たった感触はある。あ、あるあるある。へぇ、普通に打ってるうちらの方が怖かったもん。跳ね返ってた。跳ね返るね。最強になりたい奴らはどんどん声使って最強になってこうぜという動画でございました。はい、確かに声を着てる間てっちゃんには逆らえないね。そうだ、言うこと聞け。こいつ歩くの遅いくせに。あ、あぶ、あぶ、あぶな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 。痛い痛い。のこれ映ってないよ。映ってない。映ってないの？エアガンとか出しっぱなしのと怒られるから。違う違う違う。拾って。いや、俺置きっぱなしでも怒られるよ。えじゃあね、エアガンより危険そうじゃん。じゃあね、バイバイ。怒られるよ俺を。俺ほんで、あ、すごいなこれ。え、動けないじゃん。なにこれ。あ、マジで無理だこれ。おーい、おい、おーい。